もしあなたの家庭菜園が一粒あるとしたら、あなたは何を植えますか？僕だったら現実的すぎるかもしれませんが、九条ネギ、じゃがいも、そしてニラですね。春と秋に収穫ができて、収穫量も多いですね。じゃがいもの後は九条ネギしか育たないし、ネギは毎日和食には欠かせませんね。今日はニラを収穫して博多ニラ餃子を作りましょう。父曰く、昭和の農家なら5世のニラ畑があれば食べていけたと言いました。昔の方が良かったって言いたいのかな。5世というのは150坪くらいですね。今の時代150坪の畑で生産だけだと無理かもしれませんね。父に今の時代は iPhone があれば食べていけると言ったら意味わかんないだろうな。ミニマリストが職業になったりする時代なんだけど、